太、久保田実でございます。この度、皆様のご支援により立候補させていただくこととなりました。立候補のご挨拶とお願いに参りました。久保田実でございます。どうぞ皆様の温かいご支援の指をどうぞよろしくお願い申し上げます。
この後、6時30分より、ご仕事の皆様、ご迷惑をおかけします。よけますので、お立ちいただいてください。ありがとうございます。ありがとうございます。お気をつけてお帰りください。ありがとうございます。こちらは、市議会議員候補、宮崎由紀子、宮崎由紀子でございます。本日6時30分より、群馬ロイヤルホテル様にて、宮崎由紀子創設大会を行います。皆様、お支えの上、ぜひともお越しくださいませ。よろしくお願い申し上げます。こちらは市議会議員候補、宮崎由紀子でございます。こちらは市議会議員候補、宮崎由紀子、宮崎由紀子でございます。本日、この後、6時30分に、どうか宮
扉を開けてね。エルも頑張ってるじゃん。